はい、というわけで、ファイナルファンタジー7リメイクの続報が入ったんで、続報についてちょっと語りながらマリオカート7やっていこうかなと思います。クッパ君がラグイです。はい、いやーね、ついに来ましたかっていう感じですね。はい、まあ、続報、まあ割と早かったような気がするけど、まあでも、ファイナルファンタジー7リメイク2が出るっていう、そういう話ではないからね。ここら辺はどうなんかっていう話ですけど、まあちょっともうちょい独走してから話そうと思いますけど、まあ結構独走したんで話していきますか。はい、まあインターグレード、あれそうだっけ、確かそんな感じの、新作ではないね。まあプレイ5に、なったのが一番のことなんかな、どうなんかわかんないけど、まあ多分そういうことにしておきましょう。で、新たな、ショーとしてユフィーのショーが出てくるっていう感じですよね。まあいまいちね、ユフィーのそんなユフィーだけを特化した場面がどうなるかいまいち俺にもわかんないから、まあそこら辺は楽しみっちゃ楽しみですけど、そうプレ4なんですよね。あ、違う、プレ5になっちゃうっていう、そこなんすよね。てか今ってプレ5買えるの？多分まだ買えるとか、なんかあんま聞かないような気がするからね。今転売屋がたくさん買ってるっていう、そういうイメージしかないんですけどね。そんな感じですかね。はい、まあでもそれでもやっぱりね、ファイナルファンタジー7ファンとしてはね、続報が出るっていうことが嬉しいことでもありますからね。はい、大変嬉しいでございます。ちょっと結びました、また研ぎがきますけど。はい、そんだけだったっけ結局。プレイ5になるのとリメイク、ユフィ版が出るのと、まあグラフィックが上がったよっていう、そういう感じだけだったよね。多分そうだった気がします。そうだよね。はい、まあ、そんな感じでね、プレ5を持ってない僕はちょっとあまり何もできない気がしますけど、あ、ただそのカセットプレ4で買ったよっていう人はなんか100円で全部データが移行できるらしいですね。まあそれは嬉しいことですね。ただプレ5買うのが一番難しいと思うんですけど、まあそこら辺はもしかしたらなんかプレ5とファイナルファンタジー7リメイクインターグレード同梱版みたいなのが出るかもしれないですけどね。けどそれだったら高くなるか、まあわかんないですわ。まあ今後に期待ということで、はい、次のレッスンいきましょう。はい、2レース目は SFC レインボーロードです。はい、でまあリメイクの話はそんな感じで終わりとしてね、次は何だっけ、スマホ版でなんかファイナルファンタジー7エヴァークライシスっていうやつが出るらしいですね。はい、いまいちどういうものかわかんないですけど、あ、落ちた。まあスマホ版でそういうものが出るよっていう感じでね。それ以降発展がないな。まあ楽しみっちゃ楽しみですけど、スマホ版でどういう感じにやるんかなっていう感じですよね。これはミスっちゃった。なんか過去作を振り返るみたいな、そんな感じだったような気がするんですけどね。これは同点にもなんないからね。あ、いけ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 、あんな過去作をね、スマホ版でどう振り返るか。なんか過去作は全部できるみたいな、そんな感じじゃなくて、なんか新たなシナリオがどうたらこうたらみたいな感じだった気がしますね。いまいちわかんないけど、なんか消えたし、こうやって、ああ負けたわ、終わったわ。はい、というわけで、これまでの危機ということでね、僕がね、そういう危機を味わってきたよという、そういう話でした。ちょっとよくわかんないや。まあなんかね、
結局いつも通りなんか初手のところばっかり出してね、ガードスコーピオンのところばっかり出して、他のところはあんま発展がなかったから、まあそのスマホ版のエバークライシスがどうなるかいまいち、まあ続報をお待ちしましょうっていう感じですかね。はい、じゃあなんか変な部屋なんで次のレース行きましょうか。はい、3レース目はレインボーロードです。まあ変な部屋だから抜けて次新しい部屋に行こうかなと思ったらまた同じ部屋でしたね。はい、これがリユニオンというものです。はい、輪廻転生、適当なこと言ってます。はい、まあ、そんな感じでよろしくお願いします。まあ明らかに変な部屋ですけど、まあ皆さん気にしないでください。これが本当にリユニオンなのでね、当たんなかったわ。てなわけで次の話題なんですけど、ファイナルファンタジー7ファーストソルジャーっていう、なんかそういう、バトルワーゲームかな、セブンのバトルワーゲームでなんか出るらしいですね。はい、なんて言ったらいいかわかんないけど、そういう感じのゲームが出るらしいですよ。ちょっとこれはバナナ食らいたくない。まあ、なんか最初の最強ソルジャーは誰かみたいな、そんな感じでバトルはするんじゃないんですかね。いまいちそういうのは何なんだろうな。 PUBG とかそういう感じの100人でバトルロワイヤルみたいな感じじゃなくて、まあなんか課金要素っちゃ課金要素で変わるっていう感じの、まあよくあるスマホゲームなんかなと思ってるんですけど、そこら辺はどうなんですかね。任天堂じゃないや、スクエニだったわ、スクエニさんね。まあそれも結局今後に期待って感じなんでね。まあでも、まあよく見るような感じっちゃ感じだったんで、まあどうなるかわかんないよね。まあでもセブンってすごいなって思いますね。本当にいろんなことに発展していってますよね。さすが、まあ大人気ゲームだけはあるなと思いますけど、アココーラが来ます。終わりました。これは俺がね、あそこの中間地点のところでインについてれば買ってたかもしれません。はい、ちょっとこの部屋しかないんで皆さんこれで我慢してください。はい、まあそうリメイクつなぎでなんか何で発表されたかわからんけど、なんかいろいろあるみたいですね。はい、じゃあラストリー行きましょう。はい、というわけでラストリーは DKS のマウンテンです。まあファイナルファンタジー7の派生でもないかな、なんていうかわかんないけど、まあなんか新しいことが3つ作品が出るよっていう、そういう感じでいいんですかね。インターグレイトだったっけ、グレー、まあ、どっちもいいか、それと、まあそれなりに出るっていう感じです。はい、ぜひ皆さんも興味があったらやってください。てかやってください、ぜひ面白いんでね。よし、勝ったけど弱いな。まあこのまま行きましょうか。まあ全部一通りはやると思うんですけど、プレイ5はねちょっとね、お金の問題もあるし在庫の問題もあるんで俺は買えるかわかんないんでね、ちょっとユフィ編がまだの話になっちゃうかなってちょっと思っちゃってますね。はい、さすがにね。まあ他のやつは買おうっていうか、スマホ版か、全部基本プレイ無料だった気がするんで、ここら辺はまあぼちぼちやっていくと思いますけど、まあまだまだ発表的にはまだまだだった気がしもするんでね。何それ、ちょっと悲しくなっちゃうな。あ、なんか消えた、ラッキー。おい、完全に俺勝ち確だったのに、なんか負け確になってんだけど、許せん。これがね、セフィロスにやられた男という、そういう感じにしておきましょう。ちょっとよくわかんないけど、まあ、エバークライシスとかもちょっとなんか過去作のが全部遊べるよみたいな感じだったらわかるんですけどね、いまいち本当によく分かってないって分かってないんで。勝った。いやー、これがね、ファイナルファンタジー7の5カゴというかね、もうむちゃくちゃだけど、まあ、
みんなも楽しみにしてるよねっていう、そういうね、まあ話です。ファイナルファンタジー7、今後もよろしくお願いしますということで、マリオカート7をしながらそういう話をさせていただきましたと。最後1位を取れてよかったです。なんか変なこと起きてたけど、はい、うん、まあ興味ある方はぜひマリオカート7なんてやっとらずにね、あのファイナルファンタジー7いろいろ遊んでみてください。それではお疲れ様でした。ありがとうございました。